立つのか。よし、こんなもんでね、薪が分類できたから行ってこうか。あ、そっか、テーブル出しないと。よいしょ、ノコギリ直そうか。あれ、椅子倒れちゃった。今日も風が強い。こういったこれ逆に行ったらいいよ。よいしょ。
風向きを考えるとね、こっちの方が良さそうです。こんなもんでいいかな。はい。こんなもんで。あれ焚き火台どこにあんねやろ。あったあった。画面がちっちゃくてね、見えなくて。この辺ですね。ファイヤースターター持ってきたはいいけど、よく考えたら何もないよ。ガスでいきましょう。あれガス装置どこ行ったかな。あったあった。よいしょ。よし、これで行きましょう。するかな。あ、する。もうちょっとこっちか。よし、じゃあ行きます。点火用意。点火。風強い。せっかく持ってきたからね、段ボール使いましょう。これで火つくかちょっと様子見るかな。よいしょ、これ映ってるのかな。あ、映ってるね。よいしょ。風が強い。やっぱり移動して正解だったね。
強いな。今日ナイフいらんな。よいしょ。いい感じですよ。さあゆっくりしよう。ちょっと不思議な組み方しちゃったかな。ああ、すげえすげえ。風も右から左からガンガン来てる。カメラの方に、俺の方に来んかったらいいからね。火力ちょっと上げすぎやな。これぐらいにしとこうか。写真も撮っといいからね。おお、カメラの方に来る。怖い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 。これペグで打ち込めたらいいのにな。Windows。ああ、飛んでる飛んでる。
風が強すぎてね、ウィンドシールド飛んでっちゃったから、もう片付けたけど、これはしょうがないさ。よいしょ。この辺のアングルにしようかな、次は。あ、これ広角レンズつけてたからや。これ外したらちょっと近くなるでしょ。ほら、ちょっと大きくなった。あれ滑るなってやつ。よいしょ。機械ない方がいいか。これで巻き全部。今日拾ってきた巻きはこれで全部と。写真撮って。あったけー。あっちあっちあっち。
口に置いたらめっちゃ熱い。焚き火終わり。早かった。何分 ?20 分ぐらいで燃え尽きたんじゃん、全部。わからんけど。あれ、あっという間やったな。風が強いとこういうもんか。あんだけ木があって。やめよう。松ぼっくり置いたら燃えるんかな。お、燃えてる。燃えるんや。から火復活できんじゃん。これだけ、この枝だけやってみましょうか、試しに。何事も実験。ダメだ俺。さあ果たして燃えるのか。燃焼ガスが出たら200度ぐらいってな。あ、燃えてきた。燃えんのに。燃えるんやな。置き火ってすごいな。
よいしょ。次はちっちゃい焚き火できるようにちょっと練習してみようかな。お、完全に炭化してる。すごい。真っ黒中まで。すげえ。あっち、火ばさびの先を足首に当てちゃった。ああ、大丈夫。やけどになってないわ。よかった。暑かった。びっくりした。気をつけよう。やっぱ靴下履くべきやな。ちょっと焚き火やから一貫みたいなんで靴下履かんと来るとのもやめよう。よし、終わりやな。よし、片付けようかな。じゃあ動画もこれで切ろう。お疲れした。